俺はさっぱりなんだけど、俺の母方の家系はどうやら見える人が多いようだ。お袋はちょいちょい目撃談を語ってくれる。お袋の話は特に恐ろしいものではないので、あえて省く。今日はじいさんの話だ。俺のじいさんはゼロ戦乗りだった。今も存命で飛行機好きの俺はいろいろと影響を受けたんだけど、ここに書く話は俺が直接聞いたものは一つもない。ほぼすべてお袋からの聞き書きだ。個人的には聞きたくて仕方がないが、とてもできそうにない。その理由はまた後で。そういうわけで彼の詳しい戦歴はまるでわからない。東京周辺の基地に配属されて、特攻命令を待ちながら空中退避する日々を送っていた。ということまでしか聞いていない。ただ一度 B-29 を揚撃したそうで、目標があまりに大きくて距離の目測を誤り、機銃弾は命中しなかったとだけ言っていたそうだ。ルーキーのじいさんが無事帰ってきてくれただけで本当によかった。ルーキーばかりの部隊に旧式な機材があてがわれているもので、戦果はさっぱり。しかし戦友はどんどん減ってゆく。空襲の折には戦力温存の名目で空中退避。じいさんは思っただろう。爆撃機を落とせないで一体何のためのパイロットだ。挙句の果てにじいさんは特攻に回されることなく終戦を迎えてしまった。後に残ったのは終戦の後に変節した上官と戦友の屍の山。彼は戦友会にも顔を出さない。お袋によれば、じいさんは戦争の話をすると夜必ずうなされるんだそうだ。大学の受験を前日にいきなりドロップアウトさせられる悪夢だ。俺は一度だけじいさんが戦争を思い出した時の話を聞いたことがある。死んだ仲間の死体を埋めるのは本当に辛いもんだ。という彼の顔は一生忘れることはないだろう。そんなわけで俺はじいさんに話を聞けないでいる。癒えることのない傷に触れることはじいさんにとっても俺にとってもあまりに酷だという気がするからだ。そんなじいさんも何度かそれらしいものを目撃したことがあるという。東京大空襲の折、彼の基地からも燃える東京が見えたそうだ。じいさんは愛機のそばで待機していたんだろう。それを見ていたらしい。するとさっきまでそばにいた相棒がいない。おかしいと思ってあたりを見てみると、相棒は飛行機のそばで、呆然と突っ立って燃え盛る街を見ていた。じいさんは不審に思って、相棒のそばに駆け寄って、何をしているのか問いただしたらしい。今、東京にいる俺の家族が死んだ。と、相棒がつぶやいた。何バカを言ってるんだ。貴様の家族ならとっくに防空壕に入って無事さ。心配するなよ。じいさんはそう言って相棒を連れ戻そうとしたんだが、相棒は譲らない。いや、そんなことはない。あそこに来ている。貴様には見えないのか。相棒の指さした方を見て、じいさんは地獄の豪華のもとに人玉がいくつか虚空をさまよっているのを見た。きっと最後に別れを告げに来たのだろう。この話を聞いたとき、俺は切なくて何も言えなかった。さて、前置きが随分長くなったけれども、ここからがシャレにならないくらい怖かったのよ。じいさんがやっとこ復員した頃、物が急暴する中、闇市が活況を呈していた。でもって、俺の母方にはのんべえが多い。何しろおふくろの曽祖父にあたるご先祖様などは天に召される前日まで
毎晩必ず一升瓶を開けてたぐらいだ。しかし酒は普通じゃ手に入らない。おっかけ酒を闇から調達して飲むわけだ。ある日、俺のめちゃくちゃ遠い親戚のおじさんが闇からどぶろくを仕入れて友達と飲んだ。まあここまでならよくある話だ。当時の闇酒といったらメチル入りで目がつぶれるってのが相場だけど、おじさんは最悪の当たりを引いてしまった。なんとそのどぶろくはホルマリン入りだったんだ。生きてる金魚を溶液中に放り込むと、あっという間に真っ白になって死んでしまうというあれだ。無論二人とも無事では済まなかった。おじさんと友達は酔いの口からちょいちょいやり始めて、七転八倒の挙句に死んでしまい、大騒ぎの果てに集まった見舞いがすぐに通夜になってしまった。じいさんは二人の見舞いに行く途中、人玉を見て家に転がり込んできた。俺のひいばあさんによればかなりビビってたらしい。とにもかくにも通夜が始まった。皆個人の思い出話に花を咲かせた。死体を囲んでガヤガヤやっていたら、見舞い人に混じってた大陸帰りの医者崩れが大陸でやった手術や実験の話を延々続けてやりだして、みんな腰が抜けて便所に行けなくなったそうな。母方にはやたらと頭の回転が速い上、肝ったまの座っている人が多くて、宗教に日教祖かかってこいや的な人が多い。それが腰を抜かしたってどんな話だよと話を聞いた当時少年だった俺は一瞬疑問に思ったんだが、大陸？人体実験？まさかその医者崩れの素性も行方も用として知れない。また生命に微塵の敬意をも払えぬ人間などとはできれば関わりたくもない。ともかく俺にとっては身近なところに殺人鬼なんか目じゃないくらいの魔物がいたりする。想像よりも極端に狭かった世界が本当に恐ろしかった。俺にとっては幸いと言おうか、これを聞いている皆様にはあいにくと言おうか、俺の一族が祟られたの呪われたのといった話は聞かない。